2017億904万1803。小室さんは、眞子さまのことを、月のように静かに見守ってくださる存在、とも WEB サイト、サテレビジョン、では、9月3日の、視聴熱、デイリーランキングを発表した、人物ランキング眞子さまと、小室圭さんのご婚約が内定1位、梶裕貴2位、眞子さま3位、嵐眞子さま。9月3日に、秋篠宮家の長女、眞子さまと小室圭さんのご婚約が内定を2人は国際キリスト教大学の同級生婚約内定記者会見では、2012年に大学で行われた交換留学の説明会がきっかけで親しくお話しされるようになったと明かした。また、眞子さまが小室さんに最初に惹かれたところを、太陽のような明るい笑顔、と、一方、小室さんは眞子さまを、月のように静かに見守ってくださる存在、と、太陽と月に例えたことが素敵、という声が多く寄せられている。ドラマランキング直虎は不眠不休で看病をし、龍雲丸は一命を取り留める1位、女城主直虎2位、コードブルーマイナス3位、警視庁域物語女城主直虎、9月3日に第35回、裾襟し者たち、大放送飢餓の民が惨殺された知らせを受け、駆けつけた直虎柴崎公は愕然とする南京和尚小林薫らに促されて生存者を探し始めると、瀕死の状態の龍雲丸柳楽優弥が直子は不眠不休で看病をし、龍雲丸は一命を取り留める、龍雲丸が生きていてくれてよかった、との感想が一方、龍雲等のメンバーが死んでしまったことに悲しみの反応もあったが、